やハロー、どうもこんばんは、マジラジオ局の浜です、現在1月7日金曜日午後7時43分ですね。はい、今日は誓いのフィナーレですねの、久石奏の誕生日です。あ、ここいい日は。はい、で今日はね、うちの母仕事なので、今高設置の構えに 1,2,3,4 まとめてね、アップロード終えたんで今から5話行きたいと思いますが、まあ明日明後日がちょっとね母休みなんで、明日は僕はもうプロレス見に行くことにしまして、で明後日もちょっと用事入れましたんでね、明日明後日は見れませんということです。はい、では自己紹介、僕はマジラジオ芸人ハマーと言います。ショービン乗ってジャグリングしてハーモニカに、そしてタンバリンを叩く世界唯一の技の持ち主。はい、この本の著者であり、現在40歳、芸歴16年目、マジシャン、大道芸人、パフォーマーやってます。やればできる、諦めない、これを伝えたくて、25歳で会社員を辞めて、マジシャンになり、パフォーマーになり、そして主に子供たちの前でショーをしてますが、現在コロナの影響でほぼ無職状態、貯金切り崩して生活しています。今月も仕事1本しかないですし、来月ゼロです。ほんまにやばい。で、まあかなり自粛してるんですけども、自粛中にアニメにハマって、約1年10ヶ月で、540作コード見てきました。気づけばアニメリアク職人と名乗り、今はアニメリアクターを真剣にやってるんで、ぜひ応援しちゃってください。で、僕の詳しい、自己紹介、ホームページ、SNS、各種 PV、プロフィールなどすべて説明文にあるんで、見てください。過去のアニメリアクション動画に関しては、再生リストに、作品別にまとめてますが、ほとんど過去の動画なくなってます。理由は最後に説明します。そしてパフォーマンス、ジャグリング、雑談というリストには、僕のたわいもない雑談、ジャグリングの解説とか、パフォーマンスのダイジェスト、または、アニメのおすすめだとかランキングなどなど載っけてるんでね、ぜひチェックお願いします。はい、そして今年9月頃でかい発表があるかもしれませんので、お楽しみに。では行きましょう。高鉄城の壁の5話、ディアニメストアです。3、2、1、スタート。さあ、なんかこっからが本編スタートって感じなんかな。これは何の、あ、貫き術を参考に。あ、将棋崩しやってる。ボコボコや。ボコボコや。おお、拍手喝采。あやめ。クルス大丈夫な、腹重くそ、あの刀貫通させたけどね、わざとりに。
いやちょっと4話で印象に残ったとこはね、あやめがね、こう次女に、体の傷ないか見られたところで、はあ、おまんじゅうが食べたいってつぶやいたとこね、普通の女の子なんやなと思って。逃げられぬ闇。わあ、えらいこっちゃな。あ、これやな、サムネイルの男。知り合い？兄様のこと？エノック。兄様の耳。お。からの忠告。
さっきの投げエボシやったっけ、どういう意味や。犬、どうもあのおっさんに会ってから様子がおかしいね。今のってネットコマーシャルでとかの押すなよっていう振りみたいなもんかな。ああ無名や。むちゃくちゃおるやん。
強っ。あ、わざとりやん。わざとりに。これ。うわ。うわ、やっば。動かれへんのかな。あれ、これやばすぎるやろ。爪。なんかムエタイ選手みたいなの来たぞ。おお。
ああ。わあ、なんじゃこれ。なんやこれ。黒煙、うわ、なんやこれ、だいだらぼっち。なんじゃこりゃ。もののけ姫で最後にあんなん出てきたな。これはどないになった二人。なんだっけ、あの義足のおっさんの名前が出てこない。えにし、えにし、じゃあ、えにしはあれやな、花咲くいろは の弟やね。えにしは志島えにしね。いやー、これはどうなった。ちょっととりあえず、あらすじのとこに名前載ってっかな。5話のあらすじ。あ、5話ちゃうわ。4話のあらすじ。あ、じゃあ5話か。このおっちゃん。カバネに飛ばされた、滅ぼされた社駅で、交通庁は生存者を、拾った。生存者の中には無名の、昔馴染の、これな、な、読めへんな。字が読めへんな。なんとかがいた。彼は鋼鉄城に馴染み始めた無名を弱くなったと指摘する。焦った無名は自ら無謀な戦いを選択し、窮地に陥ってしまうと。なるほど。まあ、このおっさんが原因やな。よくわからんかったけども、何、兄様のことを耳とか言ってた。耳がどうのこうの。ほんで、なんか、仲間かなんかが殺される回想があったな。何、使い物にならなくなったら捨てられる的なことかな。ちょっとわからんかったけど、まあその一言で、まあちょっと無名がまあやばいと焦って、で、まあ、あの完全にね、あの熱湯風呂のお砂よ状態で、そのかや場やったっけ、釜場かに行ってもうたと。だから今回はその線路を塞ぐ、こう折れた支柱をまあどけるための作戦として、その何だっけ、機械を動かせるためにスカリと匠を一緒に呼び、で細い足場でなんとかカバネを、止めようという作戦やったけども、やけどカバネちゃん、釜場に、まあ、無名が行ってもうたことでこうなったってことね。何しとんねん無名。やけどまあまあ、あれか、このなんとかっていうおっさんのせいね。読めへんな。これなんて読むのこれ。エノクか。エノクって読むか。そうやね。え？
そうやね、これえのき純也さんのえのに久々しえのくやね。このえのくは何者なんやろな。なんやら強そうやけどね。無名の何ここの区内の後ろからさらに銃を突きつける卑怯者。卑怯者二つ使うな。うん。まあ果たしてこれは気になる終わり方したな。こう二人どないなったんやこれ。で影煙、黒煙って言ったっけ。確かもののけ姫の最後の時あんなん出てきた なんかねちょっと忘れましたけど、大だらぼっちかな。はい、まあちょっと気になるところで終わってしまいました。以上交通事情のカバネに5話でした、よかったらチャンネル登録や高評価ぜひともお願いいたします。はい、ここから興味のない方は切ってください。はい、一昨年3月僕は仕事がことごとくなくなってしまい、まあなるべくね貯金を長く持たすために家に引きこもるようになり、アニメリアクターというものをまあ何気に始めて1年10ヶ月目ですけども、1年7ヶ月目にして1年5ヶ月分の動画を失っております。詳しくは10月5日6日のね、僕の生配信のアーカイブを見ていただくと分かるんですけれども、まあ、これで馬娘大量、ね、再生されてた馬娘が消えたことで今チャンネル登録も再生も全く伸びず、正直しんどいし、ほんまにめんどくさい、やめたい、これが本音です。普通にアニメ見たいです。ただ今はね、もうやめてしまうとね、何もかもゼロになってしまうので、ほんまに今こう指一本で崖にぶら下がってる、そんな感覚、離してしまえばすぐ楽になれるんですけどもね、まあそういうわけにもいかず、今ほんまにもう気持ちだけで続けてる感じです。なおかつワンルームで母と同居というね、リアクター的にはどでかいハンデがありますんでね、かなり制限かかってるんで、ただ家主は僕で家賃光熱費は僕が払ってます。ただね、このね、もう根性鉢巻きをなんとかね、巻き始めてから一応スイッチオンにはしてるんで、まあ受けたダメージ、追ってる班で、まあこんなものはもうぶっ飛ばそうとは思ってますが、まあ正直しんどいですね。ただまあやめない、絶対やめない、くじけないね、もう心折れないと決めてるんで、なんとかやってます。まあこれでね、再生リストに過去の、リアクション動画が残ってないということはこういうことです。はい、そしてね、まあ、YouTube でね、僕をしていただいた4名の方が、ほんまにショーを見に来ていただいたんで、まあ、僕はこれからも貯金持たすためにね、長く持たすために、なんとか、まあ、家にいると思いますんで、撮れるときにこうやってね、リアクション動画撮ってバンバンアップしますんで、まあ、再生数はほんまにゴミですけど、投稿数だけではもう誰にも負けへんと思ってますからね。うん。まあ、やればできる、諦めない精神をね、そこでちょっと皆さんに見ていただければなと思ってます。その上で、一人でも多くの方に知っていただいて、また僕のショーをね、見に来てくださる方が出てきたらいいなという、それを願ってですね、活動をなんとか気持ち、持たして、続けていくんで、ぜひ応援よろしくお願いします。はい、最後までどうもありがとうございました。マジアトキの浜でした。では。